健吾選手の引退発表でした。先日行われた J1 ホーム最終戦、中村選手の引退を多くのサポーターが惜しみました。18年の現役生活で中村選手が地元川崎に残したものとは。私、中村健吾は今シーズン限りで、川崎フロンターレを引退します。16年前、フロンターレが J2 時代のホームスタジアム、8割近くが空席で、川崎はプロスポーツが根付きにくいとも言われていました。もういいかい？もういいよ。この街にサッカーを根付かせるため、新人の頃から地域貢献活動の先頭に立ってきた中村選手。はい、いいかな。チームも攻撃的なサッカーで強豪へと成長。その中心には常に中村選手の姿がありました。地域の人たちと共に歩む、元気に笑顔になってもらうというところが土台にあって、かつて空席ばかりだったホームスタジアムの平均入場者数は去年2万3000人を超えました。中村選手のリーグ戦最後のホームゲームに向けて、地元の人たちも動き出します。川崎のみんなのために、今まで活躍してきた中村選手のために、何か私たちにできることはないか考えています。何か作ってあげると。学園のね、みんなの笑顔の動画を渡す。18年分のお登りがあるから。サポーターは共に戦ってきた日々を思いながら18本の上りを立てました。まっすぐ自分のところに、そのみんなの気持ちがね、届きましたし、すごく嬉しかった。 J1 最後のホームゲーム、川崎の人たちを元気に、笑顔に、最後までらしいプレーでスタジアムを沸かせ続けました。チームの攻撃の軸が存在感を発揮しました。レイソルのウルンガは得点ランキングトップを独走中です。前半14分、王者フロンターレを相手に早速見せ場を作ります。強い、負けないウルンガ、これがウルンガ。体の強さとテクニックで圧倒し、今シーズン28点目、レイソルから初の得点王誕生です。一方、後半から出場したフロンターレの三笘、新人の最多得点記録に並んでいます。三笘、積極的にゴールを狙いますが決めきれません。それでも36分は得意のドリブルからでした。家長の決勝ゴールにつなげました。新記録とはなりませんでしたが、アシストで存在感を示し、リーグ戦を締めくくりました。まだまだクオリティ低いんで、まあそこ課題ですけど、勝利に、貢献できたらよかったなと思います。今日はここで一添えです。今シーズン J1 史上最速で優勝を果たした川崎フロンターレ、もう一つの大きな話題は中村